はい、どうもゆうくんです。今回も話題の車、そして新型車の魅力をカタログで紹介していきたいと思います。ということで今回紹介する車はこちら、新型メルセデスベンツ GLB でございます。で、この GLB というモデルは3列シート7人乗りの SUV ということになっております。見ていきたいと思います。1ページ目開きますと GLB の概要が紹介されております。で、3列シートということでボディも長めに設定されているということになります。次のページではスタイリングが紹介されております。全体的にスクエアな感じでタフな印象の SUV になっているなと思います。次のページではインテリアが紹介されております。乗員全員が快適に座れる空間が確保されているということになるんですけど、3列目若干狭いかなといった印象になっております。このモデルももちろん MBUX に対応しているということで、音声対話でもって直感的にナビや空調などの操作ができるということになっております。次のページでは走行アシストなどについてが紹介されております。自動再発進機能付きのクルーズコントロール機能が採用されているということで、高速道路などを使用した長距離ドライブも快適にこなせるということになります。さらに歩行者、そして飛び出し検知機能を持っていた自動ブレーキも採用されるということになっております。次のページではインパネ周りがこのようなデザインになっております。スマートフォンのワイヤレスチャージング機能も採用されているということになりますし、ハンドルから手を離すことなくメーターやディスプレイの操作ができる機構が採用されております。さらにブラックとレッドの組み合わせのシートのカラーリングも採用されているようです。次のページでは MBUX の機能が紹介されております。はい、メルセデスと声をかけるだけで様々な機能やサービスを利用することができるようになっております。次のページでは走行性能が紹介されております。 GLB ですとガソリンモデルに余力が採用されております。フルタイム4駆の、フォーマチックが採用されますし、路面状況や気分に応じて走行モードも自由に変えることができるようになっております。さらにオフロードの走行の状態を素早く確認することができるエンジニアリングパッケージなども採用されております。さらにアクロでの急勾配を安定して下ることができるダウンヒルスピードレギュレーションが採用されております。次のページでは使い勝手が紹介されておりまして、両手が塞がっている状態でもリアバンパーの下に足をかざすだけでテールゲートの開閉操作ができる機構が採用されておりますし、電動テールゲートが採用されております。さらにシートアレンジも搭載に行えるということで、使い勝手もいい SUV ということになっております。さらに2列目3列目格納しますと、かなり広大なスペースが確保できるということになっております。次のページでは安全性能についてが紹介されております。今までのメルセデスの衝突実験の様子が紹介されておりますし、全方位からの安全をサポートするという機構が採用されております。次のページでは高速道路や自動車専用道路などでの安定した走行をサポートする自動再発進機能付きのクルーズコントロール機能が採用されておりますし、ウィンカーを点滅させるだけで車線変更ができる機構も採用されております。さらにドライバーの様子をモニタリングして、一定時間以上ステアリングから手が離れている場合は警告して、それでもステアリングを握らない場合は警告音を鳴らしながら静かに停止操作をしてくれる機構も採用されておりますし、緊急回避補助システムも採用されております。さらに事故の際の衝撃音を緩和してくれる機能も採用されておりますし、車線変更時接近してくる車両を検知してドライバーに注意を促してくれるブラインドスポットアシストも採用されております。それに道路標識も認識してドライバーに注意を促してくれるようになっておりますし、駐車場からバックで出る際の接近車両を検知して注意を促してくれるようにもなっております。さらに急発進防止の機構も採用されておりますし、渋滞最後尾への追突を防止してくれる機構も採用されております。さらに車線逸脱防止機能もしっかり採用されておりますし、先行車対向車などへの減速を防止しながら夜間の最適な視界を確保するアダプティブハイビームアシストプラスが採用されております。次のページでは機構が紹介されております。2リッターのターボディーゼルエンジンと2リッターのガソリンターボエンジンが連絡されております。そして発足のデュアルクラッチミッションが採用されておりますし、サスペンションも専用セッティングが施されております。さらにボディ構成もしっかりしたものが採用されておりますし、空力にも考慮した設計が施されております。次のページでは360度カメラシステムが採用されておりますので、駐車も楽に行えるようになっております。さらに64色のアンビエントライトも採用されておりますし、ヘッドアップディスプレイも用意されております。さらにフロントシートにはシートヒーターが採用されておりますし、後席左右そしてリアウィンドウはプライバシーガラスということになっております。専用のサウンドシステムも採用されますし、もちろんキーレス防止システムに対応しております。
さらにフロントシートメモリー機能付きのパワーシートが採用されております。さらに前後左右独立のフロートエアコンが採用されております。次のページではメルセデスミニコネクトが紹介されておりまして、24時間の緊急通報そして故障通報サービスに10年間無料で対応しているということになります。さらにリモートドアロックやアンロック、そして駐車位置検索、さらにナビの自動設定機能が無料で3年間使用できるということになっております。これらの機能はスマホとリンクした機能ということになっております。次のページではグレードが紹介されておりまして、ディーゼルモデルは 200D ということになります。このようなラインナップになっております。パッケージオプションもスポーティーな AMG ラインそしてレーサーパッケージも設定されております。そして4駆モデルが 250FORMATICSPORTS というモデルになっております。次のページでは各種保証やアフターサービスなどについてが紹介されております。そしてシェアカープラスや乗り換えサポート、そして各種アクセサリーなどが紹介されております。裏表紙にはブランドや各種ソーシャルメディアなどが紹介されております。はい、ということで今回は新型メルセデスベンツ GLB について紹介しました。カタログの内容と話の内容を異なる表現とあったと思いますが、その点はご了承ください。またところどころお聞き苦しいところもあったと思いますが、その点もご了承ください。で、このチャンネルなんですけど基本不定期で動画の方を投稿していきますので、チャンネル登録の方ぜひぜひよろしくお願いします。あとツイッターの方で動画のこととかその他いろんなことをつぶやいておりますので、できればツイッターのフォローもよろしくお願いします。ツイッターのアカウントは説明欄の方に書いておきます。はい、ということでゆうくんでした。ご視聴ありがとうございました。